俺の番だな。 畳みかけるぞ。よし、畳みかけるぞ。オッケー。これが俺たちの力だ。 よし、一気に行くぞ。せっ、は。任せて。私の番です。あ。
私の番です。あ、任せてくれ。セイティア。任せて。はい。俺の番だな。あ。
よし。上げていこうぜ。ああ、任せてくれ。よし、上手だ。
さあかかってこい。よし、えいっと、えっ、行きます。えい、任せろ。行くぜ。ぜい。まあこんなもんかね。ここなら釣れそうだな。
歯応えありそうじゃねえか。 よし。 えいっと。 おっしゃ。 私の番ね。 さてと。 お返しよ。
よし、さあ、はっ、お疲れ様でした。特典の品もすぐお疲れ様でした。
あれは。おら、青坊主、気合い入れてかかってこいや。言うまでもないさ。行くぞ。あれは何をしているのかしら。それほど険悪な雰囲気ではなさそうですけど。ただの怠慢ってわけじゃなさそうだが。とにかく事情を聞こう。幸いワジもバルドも来ているみたいだし。ちょっとちょっと、あなたたち何してるのよ。まったく。連絡を受けて見に来てみればゾロゾロと。あなたたち旧市街のテスタメンツとサーベルバイパーね。喧嘩は終わり。とっとと解散しなさいよね。なんだてめえらは。遊撃士協会に所属する者です。あなたたちが喧嘩をしていると連絡を受けて中。遊撃士だと。エステル・ブライトにヨシュア・ブライト、雑誌で何度か見かけたことがあるね。そりゃどうも。あなたたちが両チームのリーダーってところ。一応ね。僕はテスタメンツのワジ、こっちはバイパーのバルドさ。情報通りだね。見たところ喧嘩をしているわけじゃなさそうだけど。単なるお遊びさ。せっかくの記念祭だからね。どうせだったら普段と違うことをしようと思ってさ。それで勝ち抜き怠慢バトルをしようってことになった。勝ち抜き怠慢バトル。両チームから5人ずつ出して1対1の勝負で、勝ち対象はマジとそちらのバル。最終的に負けた側が勝った側の記念祭での飲食費を払うと。なるほど、試合みたいなもんね。それなら別に構わないか。って違う違う、試合をするのはともかくこんなところでしちゃダメでしょ。ここは人通りも多いんだし、別の場所でやればいいじゃない。勝手だ。しかしてめえ、遊撃士だかなんだか知らねえが、随分と偉そうな口を叩きやがるな。調子に乗ってんじゃねえのか。あのね、調子に乗ってるのはあなたたちでしょ。私は常識的なことを言ってるだけじゃない。このままどうやら少しばかり痛い目に遭いたいらしいな。そこの黒髪の野郎と一緒に可愛がってやってもいいんだぜ。よっしゃ、どうしよう。まあ周りの目もあるし、あまり大人げないことはしない方がいいと思う。やっぱり。てめえら何ぶつくさ言ってやがる。このお肉抱きのバルド・バレストラが怖くねえのか。やめときなよバルド。そのお姉さん武術込みだったら多分君より強いよ。マジ？へえ、わかるんだ。なんとなく。だけどそちらのお兄さんは実力的にはさらに上なのかな。まだまだ修行中の身だけどね。ヨシアの方が上っていうのは確かにそうなんだけど、決めつけられるとそれはそれでちょっと納得いかないわね。まあまあ、遊撃士の仕事は何も戦闘だけじゃないんだし。こんな小娘が俺より上だと。だったらエステル。大丈夫、任せて。せい。お、ほら言わんこっちゃない。ワールドさんが。あれが遊撃士。
悪かった、侮ってたみてえだな。ならよ、さすがに舐めすぎなんじゃねえ。あ、危ない。エッセル、やれやれ、君たちもちょっと調子に乗りすぎじゃない？ああ、そうみたいだね。だからといって謝るのも筋が違うとは思う。目の色が変わりなく。わかるね、てめえは相当強い。そういったやつを叩きのめすのが俺は何よりも楽しみでな。とっとと抜けや。ちょっと私は大丈夫だから、あんまり本気にならないで。待った、あれ、ロイド君たち。話は聞かせてもらったよ。双方とも、まずは落ち着いてくれ。落ち着いてられるかよ、遊撃士。いいじゃねえか。噂には聞いてたが、まさかここまでゾクゾクさせてくれるとはな。だから落ち着いてくれって言ってるだろう。そもそもここは公共の場所だ。タイマン勝負にしても筋を通すにしても他の場所でやってくれ。そうは言ってもね、ここまで盛り上がった以上、はい解散ってのもあれじゃない？マジ？バルドは頭に血が上ってるし、お姉さんたちもお仕事で来ている。お互い勝負するくらいしか筋は通せないんじゃないかな。その通りだぜ。私もなんだかちょっと腹が立ってきたわね。そっちがその気なら決着をつけてもいいんですけど。上等だ。ああもう、よしや、君もなんとか言ってくれ。ごめん、僕もちょっと引けないかな。それじゃあ僕はバルドに貸す。さすがの君もその二人を相手にするのは厳しいだろうし。だからなんでそうなるんだって。困ったわね。このままだとすごい乱闘騒ぎになってしまいそうですね。よ、そんなにやり合いたいんなら別の方法でやればいいんじゃね。せっかくの祭りだ、遺恨を残してもつまらねえだろう。だったらスカッとする方法で決着をつけるっつうのはどうだよ。スカッとする方法だ。ランディさん、どういうこと？ああ、そいつはな。なるほどね、旧市街の地形を利用したチェイスバトルか。なかなか楽しめそうじゃない。いいじゃねえか、妨害あり、何でもありの喧嘩レースってわけだな。スピード、パワー、テクニック、それに駆け引き、一通りが必要になるわけですね。へえ、面白そうかも。だろう？だろって、ランディ、あのな、喧嘩にならないのはいいけど、結局周りの人たちに迷惑をかけるんじゃないかしら。まあその割には皆さん見物。まあいいんじゃない、なんかお祭りっぽくてさ。それで本当に君たちも参加するわけ？仕方ないだろう、ここまで関わっておいて知らん感はどうかと思うし。やれやれ、真面目だね。ランディの提案だろ。その代わり完全に試合形式にして、ルールから外れたことはしないこと、決着がついたら遺恨は残さず、それ以上は争わないこと。私たちはもちろん依存はないけど。俺もそれでいいぜ。こうなったら遊撃士も警察も
まとめて相手をしてやるよ。誰が一番か。それじゃ正々堂々と戦いましょう。それとさっきは私の態度も悪かったかも。そのごめんなさい。は？またすげえな、相変わらず。すごいねお姉さん、このタイミングで謝ったらレースの意味がないじゃんか。でも試合形式にするって時点でなんかどうでもいいっていうか。お互い全力を尽くして楽しめればいいんじゃないの。はあ、まあいい。赤毛、誰が赤毛だ。誰も、さっきも言ったようにレースの基本は追いかけっこだ。ワジ&バルドの旧市街チーム、エステル&ヨシュアの遊撃士チーム、そしてロイド&俺の支援課チーム、この3チームで旧市街を3周して一番早くゴールしたチームが勝者となる。ただし各チームには毎週3カ所のチェックポイントを押さえてもらう。チェックポイントは通りの奥にある路地、衝撃を与えると転倒する装置が置かれている。こいつを3カ所ぶったたかないと一周したとは見なされないわけだ。この地形を利用することで一方的に逃げることは不可能になる。レース中は相手の妨害も可。それを迎撃するも何とかかわすも、チームごとの戦術。よくできたルールじゃない。ちなみにトラップとかはありなの？ありとしておこう。直接やり合うだけじゃなくて地形を生かした妨害なんかも可能になるってわけだな。なるほど。ヨシア、どうしたの？いや、だいたいルールは分かりました。スタート順はどうするんですか？コイントスでいいだろう。ロイド、バルド、エステルちゃん、それぞれ1ミラ効果を出しな。ああ、ふん。それぞれ弾いて手の甲、表か裏か揃わなかった方が一番手のスタートとしよう。なるほど。それじゃ表。表よ。裏。俺たちが一番手か。よし、そんじゃあワジにコイントスしてもらおうか。了解。ロイド、表か裏かを選んでくれ。いいよ、先に選んで。それじゃあ俺は裏だ。裏。2番手はロイドたちだね。ごめんヨシュア。いいよ、今回のルールだったら最初の順番は重要じゃない。それじゃあこれで一通り決まったのかしら。ああそうだな。それじゃレース前に各チーム作戦会議といこう。一度レースが始まったらタイムとかはなしだから。そうね。それじゃあバルド、仲良く打ち合わせしよっか。さてロイド、気づいてるかもしれんがこのレース俺たちが一番不利だ。まあね、ワジとバルドのチームは旧市街を知り尽くしている。一方エステルとヨシアのチームはポテンシャルが半端なさそうだ。そういうこと。俺たちが勝つ可能性があるとすれば
運と役割分担と的確な状況判断。俺は後衛に回るから、お前は前衛に徹してくれ。いいけど、足はランディの方が速い。コンビの場合、速い方がフォローに回った方が連携が取りやすい。それに防御に関して言えば、お前のトンファーは迎撃するにしてもかわすにしても的確な判断ができるだろう。うん、分かった。どっちも手強そうだけど、参加するんなら勝ちに行こう。その意気だぜ。そうだな、せっかくだからコンビネーションを使ったクラフトもこの辺りで試しておくか。いきなり大丈夫か。なーに、お互いの癖も大体分かってるだろうしな。ぶっつけ本番にはなるな。それじゃあ号令は、私が務め最初の空砲で第一チームがスタート。5秒後の空砲で第二チームがスタート。タイムのカウントは私が担当します。では我々は見物人が巻き込まれないよう舞台が整ったみたい。いいえ、真打ちがまだよ。ヤッホー、ボーイズ&ガールズ。なんだか面白そうなことをやろうとしてるみたいじゃない。お姉さんも一枚かませなさいよね。かませなさいって。ああ、何をしやがるつもりだ。答えはこれよ。レースといえばやはり実況。カメラマンも連れてきたから思いっきり盛り上げてあげるわ。なんだか本当にお祭り騒ぎになった気が。いいじゃない、喧嘩より何倍も楽しいわよ。やれやれ、せいぜい期待しときますか。そんじゃそろそろ始めよう。そうだね、バルド、用意はいいかい。それではカウントを始めます。スバイアイヌル。さあレースの開始です。第1組ワジ&バルダチーム、素晴らしいスタートを切りました。今第1チェックポイントを通過し、第2チェックポイントへ向かいました。第2組ロイド&ランディチーム、スタートしました。ランディ選手軽快な走り、ロイド選手もなかなかの速さです。今第1チェックポイントを通過。第3組エステル&ヨシアチーム、スタートです。チームワークは折り紙付き、遊撃士としての実力も A クラス。今第1チェックポイントを通過。先行チームの追撃を開始します。おっと、バルド選手いきなり大技だ。さあロイドチームどうする。判断は任せた。やるじゃない。ロイド&ランディ選手、なかなかの度胸でドラム缶を回避。ワジ選手のアタックもかわし、第2チェックポイントを通過します。どうする、仕掛けよう。
へえ、やるね。悪いな、先に行くぜ。ロイド&ランディス選手、順位を繰り上げて第1チェックポイント通過。おっと、ここでエステラ&ヨシア選手がとんでもないスピードで追い上げてきた。追いつかれるな。おい、ロイド、ね、石灰か。おっと、なんだなんだこの白い煙は。ひょっとしてエステルチームが仕掛けたトラップだったのか。ごめんね。お先に。追いかけるぞ。来たわね。突破するよ。行くぜロイド。いつでもいいぞ。エステル、エステル、行くよ、行くよ。そこだ、そこだ。じゃあね。このまま先行する。ピッチ。は。ま。ラージ&バルト選手、倒れたロイドチームをスルーして第3チェックポイント2でエステルチームの追撃に移ります。いいね、熱く。こうなりゃとことん楽しませてもらう。さあエステルチーム、広場を通過して3周目に突入。このまま独走を許せば彼女たちの勝利となりますが、おっと、やはりそうは問屋が下ろさないようです。来たわね。え、なんで一人なの。まさか当たり。お返しよ。はぁー、やるじゃない。どっちこそな。相当や、君の方向。エッセル、行くよ。うん、バルト、いられるまでも。激しいデッドヒートを始めた両チーム、もうこれでこの2チームに勝利は絞られてしまうのでしょうか。うわすさまじいパワーです、ランディ選手。というかあの装置完全に壊れちゃってない。なんだ、ワイヤートラップ。引っかかったな。行かせるか。こらまた、もう一人は。油断大敵だぜ。ナイスランディ。お、このままゴールするぞ。激しいレースを最後に制したのはロイド&ランディチームでした。ここで他の2チームもゴール。どっちが先なのかしら。まあいいや、とにかくみんなお疲れ様。観客の皆さん、惜しみない拍手。なけりゃ最後の仕掛けは成り立たねえさ。これだから男の子は単純というか、まあ女の子も一人いましたけど。そうね、そうだ、私冷たい飲み物買ってくるわね。あ、
私も付き合います。東通りの屋台でいいですよね。ええ、そうね。二人ともちょっと待ってて。ああ、そういえばなんで俺たちこんなことしたんだっけ。どうでもよくなっちまったな。ランディ、正直引いただろう。あんな風に切れちまってよ。な、自分でもよくわからねえんだ。いつもヘラヘラ笑っている俺が今の本当の俺なのか、それともあんな風に切れちまうのが俺の本質なのか、この2年間ですっかりわからなくなっちまった。ランディ、その警備隊に入る前にはどこにいたんだ。クロスベル出身じゃないことは聞いているけど。どこにいたか。煉獄のように熱く、冥府のように寒いところかね。血も魂も沸騰し、凍りつくような世界。あらゆる命の輝きと、草のような汚泥が入り混じったようなところ。それが、俺のいた場所だ。ランディ。なんてな。それっぽかったろう。俺の過去なんざそんな大層なもんじゃねえさ。今はただの夜遊びが大好きなクールでハンサムなナイスガイだ。それ以上でも以下でもね。あのさ、前にも話したけど、俺には兄貴がいたんだ。え？ガイ・バニングス、捜査一課に所属していた捜査官。とんでもなく破天荒で、ありえないくらい前向きで、事故で両親を亡くした後、男で一つで俺を養ってくれて、憧れてた人を取られても嫉妬すら湧いてこないような。とにかくすごい男だったよ。そっか。お前も大変だな。そんなすげえ兄貴の背中を追いかけてるってわけか。まあね。でさ、少し白状すると、ランディってさ、ちょっと兄貴に似てるんだよな。え？もちろん顔とかは全然似てないんだけど、いつも俺とかエリーやティオもさりげなくフォローしてくれるだろ。そんなところがちょっと似てるんだ。おいおい、こっぱずかしいこと言うなよ。お兄さん顔が赤くなっちまうぜ。そういう照れ隠しもちょっと似てるかも。うえ、だから俺ランディのことを尊敬してるところがあるんだよな。ちゃんと自分を分かっていて、他人にも気を使えるところ。同僚っていうより一人前の男としてさ。正直俺はまだまだだ。多分ランディの話を聞いても間の抜けた言葉しか出てこないんじゃないかと思う。だからさ、いつか俺が兄貴やランディと肩を並べられるようになったら、その時は聞かせてくれないか。ロイド。ランディ。いやー、参った参った。お嬢もこぼしてたけど、お前天性の女たらしかもな。おっと、この場合
兄貴たらしってところかな。なんだそりゃ。っていうか半人前なのは確かだけど、子供扱いはさすがにやめてくれよ。何やってるんだか。はい、冷たい飲み物。ラムネの屋台があったので買ってきました。おお、ありがたいね。まあマジで助かるよ。まったく、男の子と来たら消耗したばかりなんだから、あんまりじゃれ合わないの。エリーさん、焼いてます？そんなわけあるはずないでしょ。それにその男の子同士になんで。聞いた話だとそういう特殊なジャンルもあるそうですし、これはもうフラグが立ってしまったのかもしれ。そうなの。悪いな、お嬢。この世界は弱肉強食、食うか食われるかが全てなのさ。あなたね。何の話をしてるんだ。賑やかだね。いや、そっちはもう回復したのか。まあね、今日のところは素直に負けを認めておこうかな。ふざけた結末だぜ。おい、赤毛、今度はガチで勝負しろよ。あの最後の爆発力、てめえ猫かぶってやがったな。ああ、別にそういうわけじゃねえよ。あんだけ一気に力を出すと、その分消耗も激しくってな、奥の手みたいなもんだから、あんまやりたくねえだけさ。チッ、あの黒髪の小僧といい。まあいい、さすがに今日は疲れた。てめえら引き上げるぞ。それじゃあ僕たちも失礼しようかな。アディオス。なかなか楽しかったよ。撤収だ。いや、レイブンたちよりも随分統率されてるわね。お疲れ様。お疲れ。なんだ、もう帰んのか。はい、もともと仕事で来ていたこともありますし。それを言うなら私たちも同じですけど。ふう、もう夕方になっちゃったわね。楽しかったからいいじゃない。せっかくのお祭りなんだし、ちょっとくらいは楽しまないとね。元気だな。まあそれがエステルの取り柄だから。でもランディさん、体の方は大丈夫なんですか？ね？へえ、同じ匂いはしなかったが、お前もそっち並びなのか？いえ、正確には違います。ですが多少知識の方は。そうか。まあガキの頃から慣れっこにはなってるからな。後に残るダメージはねえさ。そうですか。すみません、差し出がましいことを。いや、気にすんな。ランディ。ちょっとちょっと、何二人で分かり合ってるのよ。大した話じゃない。それよりエステル、そろそろ帰ろう。アリオスさんも帰ってくるみたいだし。あ、うん。そういえばヨシア、例の話。ああ、せっかくだから聞いてみようか。例の話？なんだ、なんかあんのか？うん、あのね、
シュバルツオークションって知ってる？シュバルツオークションです。どうやらこのクロスベルのどこかで開かれるオークションらしいの。何でも毎年記念祭の期間中に開かれているらしくって、でここが肝心なんだけど、盗品ばかり扱ってるって話なのよ。盗品？本当なのか？いや、あくまでも噂だよ。途方もない価値のついた表に出せない由来の品ばかりが出品されるという話だけど、でもその様子だと聞いたことはないみたいだね。ああ、初めて聞いたよ。警察のデータベースでも見かけたことはありませんね。シュバルツオークション、なかなか洒落た名前だけどな。そっか、あなたたちなら何か知ってると思ったんだけど、やっぱりただの噂なのかな。そうだね。ナイアルさんの情報ソースだから確かだとは思うんだけど。ごめんね、変なことを聞いちゃって。今日は楽しかったわ。負けちゃったのは悔しいけど、今度は同じ事件かなんかで一緒に協力できるといいわね。そうだな。それじゃあ僕たちはこれで。皆さんお疲れ様でした。おう、そちらもお疲れさん。ああ、やれやれ、昨日はマジで疲れたぜ。こんなのがあと3日あるかと思うとちょっとうんざりしてくるな。昨日の件は自業自得では？ああいうレースを提案したのはランディさん自身ですし。今になって後悔してるっつの。俺も年だし、若いのに混じってやんちゃするもんじゃねえな。まだ20歳かそこらで何を言ってるんだか。ロイド、どうしたんですか？なあ、昨日エステルたちが言ってたことが気になってさ。シュバルツオークションだったか。でもただの噂の可能性も高そうなんですよね。ああ、そうなんだけどさ、クロスベルの状況を考えるとあながち噂だけの話じゃな。確かにマフィアが大手を振って歩いているような場所だしな。何があっても不思議ではない。その通りかもしれません。実は前にちょっと気になる噂を聞いたことがあるわ。気になる噂？それはどういう？私が以前各国に留学していたのは話したと思うけど、その時知り合った貴族のお嬢さんから聞いたことがあるの。毎年クロスベルのある場所で秘密のパーティーが開かれているって。秘密のパーティー？いかがわしい響きだな。おい、どうやら各国の貴族や実業家が秘密裏に集まるパーティーで。
確かにシュバルツオークションって可能性はあるということか。そうなると課長あたりは何か知ってそう。課長は今日は本部の方に行ってますね。何でも外せないか。そうだったな。しかしもし本当だったとしても俺たちにはどうしようもなくねえか。どう考えても議員どもの指示で警察本部に黙認されてそうだし。そうなんだよな。気持ちはわかるわ。一応記念祭の間は気にかけておきましょう。何か情報があるかもしれないし。そうだな。よし、さっさと食べて今日も支援要請を片付けるか。
先生可能、始めましょう。はい、そう、任せてくれ。セット今だわ。みんな、行くわよ。オッケーです。先生可能、始めましょう。よし、畳みかけるぞ。オッケーです。アイサディア、そこへ。これが俺たちの力だ。との戦闘を開始。俺の番だな。えいっ、はっ、えいっ、私の番です。そこです。俺の番だな。ずい、俺の番だな。えいっと、私の番ね。そこ、さてと、えい、俺の番だな。よし、えいっ、いや、よし、もう大丈夫だ。
行くぜ。おととい来やがるってな。えいっ、俺の番だな。えいっ、ディア任せろ。ぜい、私の番ね。さてと、えい、任せてくれ。セイト、さてそこ、なんとかなったわね。戦闘を開始。行くぞ。やっと。私の番ね。そこ。私の番です。あ。行くぜ。よし。えいっは。さて。えいと、任せて。はい、任せろ。ぜい、俺の番だな。えいと、よし、もう大丈夫だ。任せてくれ。エイディア、私の番、そこ。私の番です。
俺の番だな。ふん。よし。エンジア。私の番ね。おっしゃ。ふん。おととい来やがれってな。Thank you.
上げていこうぜ。よっ、いや、ええ、そこ行きます。そこです。行くぜ。ふん、よし、やっと。ええ、さてと、そこです。任せろ。ぜい、俺の番だな。やっと。よし、もう大丈夫だ。よっしゃ、畳みかけるぞ。任せてくれ。さて、そこ行きます。あ、ここだ。あ、まあ、こんなもんかね。任せてくれ。セイティア、私の番です。今だわ。行くぜ。ふん、さてと、私の番です。任せてくれ。えいっと、任せろ。ふん、ちょろいぜ。えいっと、よし、一気に行くぞ。行きます。あ、俺の番だな。ぜい、え、はい、行くぞ。えいっと、まだまだ行ける。Yeah!
敵接近、任せてください。やっと。さてと。はい。そこです。任せろ。ああ。任せてくれ。セイハッ。私の番ね。行きます。そこです。行くぜ。フン。行くぞ。やっと。まだまだいける。よっしゃ、畳みかけるぞ。えいっディア。今だわ。みんな、行くわよ。ああ、おう。はい。ヘッヘッディア。ふん。はい。はい。そこです。データ収集、終了しました。
えいっと。Thank you.
今だわ。さあ先を急ぎましょう。よし、セッティア。なんとかなったわね。
集団との戦闘を開始。任せてくれ。任せて。そこ。はい。あ。任せろ。よっしゃ、畳みかけるぞ。任せてくれ。セイハ。よっしゃ。セイ。私の番ね。チャンスです。皆さん、お願いします。え。アイサ。了解。ここです。セイ。良いデータが取れました。バックを取られた。気をつけろ。そこだ。行くぞ。セイディア。私の番ね。行きます。えい。任せろ。よっしゃ、畳みかけるぞ。セイディア。行きます。そこです。ここだ。よっしゃ、一気にボコるぞ。はい、分かったわ。セイ、ここです。任せて。任せてくれ。情報を入手しました。おっしゃ。エニグマ駆動。よし。
俺の番だな。やっ、これが俺たちの力だ。よっしゃ、畳みかけるぞ。よし、セット、今だわ。みんな、行くわよ。アイサー、はい、了解。よし、ここまで。そう、上出来かしら。任せてくれ。えいっ、今だわ。みんな、行くわよ。ああ、オッケーです。キャッキャッ、ここです。上出来かしら。先生、可能、始めましょう。はい、そう、はい、チャンスだ。エニグマ駆動。さて、エニグマ駆動。はい、おっしゃ。みんな、チャンスよ。はい、そうです。よし、エイディア、今だわ。みんな、行くわよ。了解。アイサー、はい、キャッキャッ、ディア、エイ、上出来かしら。チャンスだ。よし、畳みかけるぞ。分かったわ。オッケーです。はっ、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 よし、上手だ。
畳みかけるぞ。おはい、えと、ふん、よし、上手だ。よっしゃ、畳みかけるぞ。ほら、行くわ。任せてくれ。エニグマ、駆動。俺の番だな。ええ。チャンスです。よっしゃ、畳みかけるぞ。チャンスだ。よし、畳みかけるぞ。わかった。おう。あっ、ここです、ここ。よし、上手だ。私の番ね。
そこ。さてと、そこです。ダメダメです。俺の番だな。ずい。任せてくれ。よっしゃ、畳みかけるぞ。よし、セット。行きます。あ、今だわ。そこ任せろ。ぜい。俺の番だな。よっ、いや、任せて。そこ。さあ、先を急ぎましょう。ここなら釣れそうだな。
こんなもんかな。それ。まずまずかな。それ。ここなら釣れそうだな。よっしゃ、畳みかけるぞ。よし、俺の番だな。セット。ええ、そこ。さてと、そこです。俺の番だな。ふん。よし、やっは。行くぜ。ふん。よし。エクティア。これが俺たちの力だ。
おととい来やがるってな。
皆さん、それでは。はい、お疲れ様でした。さすが皆さんです。さすが皆さんです。では、また依頼を。はい、こちら。あれ、また